すごい吹雪。あはは、よいしょ。すげえ吹雪。というわけで皆さんこんばんは、朝日です。見てください、今年の北海道マジで雪やばくって、もうね、自分の身長なんかよりも全然上、もうね、2、3メートル積もってますね。まあこんなね、雪の中ね、焚き火してラーメン食ったらうまいんじゃないかってことで、ラーメンタイムやっていきましょう。3、2、1、イグニッション。あちちちちち。よいしょ。よっしゃー。もうあったかい。網設、飯盒設。で、北海道来たら絶対食べようと思ってたつぶ貝焼きね。よし。うわー、うまそう。見てこれ。うわー、すごい雪。いただきます。あったかい。
めちゃくちゃうめえうまい。あったまる。うまい。ちょっとあれだね、気温が低すぎて直置きぐらいじゃないともう沸かないね、お湯が。これでいきましょう。うわー、熱い。これがメンマです。よし。で、今日角煮ラーメンにしようかなと思って角煮買ってきたんですよね。こちら煮卵もついてます。よし。はい、雪中焚き火ラーメン完成です。それではいただきます。うめえ。めちゃめちゃ温まるね。この寒い中食うラーメンなんでこんなうまいんだろうね。あ、これおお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 お。
はいというわけでごちそうさまでした。とっても美味しかったです。すごいね温まりましたね。やっぱりねあったかいもんこういう寒いところで食べるとね体の内側から温まってきますよね。でまた風情がありますよね。こう雪の壁に囲まれて焚き火、火は偉大ですよ。もうこうやってやってるだけでねもうかなりあったかいですからね。いいランチタイムでした。であと 2,3 時間したら日が暮れると思うけど今日のね嵐みたいなんでまた明日も雪かきかな。そんなわけでご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。北海道編まだ続きます。島の上を飛んでいるさ鉄の鳥風の音南の島のコイントスは